ベノムね、ハートで応援ポイント送ります。ありがとうございます。キュンです。おっぱいからキュンです。何落としたの？キュンです。でも君にあげられなくて旬です。おっぱいからキュンです。イベント終了まで6日と5時間55分。今日が絶対1位になるチャンネルさんは今1位。そりゃそうだよ、今日から絶対1位になるっていうチャンネルだもん。だって当たり前じゃんね。みんなね、みんなのおかげだよ。ケンさんありがとうございます。ケンジさんまたもや。みんなもハートありがとう。キュンキュンキュンです。みんながキュンたくさんしてくれたらおっぱいからキュンが出てくる。おっぱいから愛を注いでるから私。お、いいじゃん。ありがとう。おかえてありがとう。ポイント。あ、ティアラありがとうございます。ケンジさん本当にティアラ欲しい。現状ウェイトウェイトはあ、現状 A の1位が約 1.3 万 B の1位が 0.8 万らしい。結構見えるんだねこれってね。見える方がなんか頑張るけどね。見返したいのですがアーカイブは残りますか？はい、残します。全部残すよ。なんかめっちゃくしゃみ出るな。やだ。なんかあれやな、ギャルってさ、ほくろかいてるイメージある。ここに泣きぼくろっていうの。泣きぼくろっていうかな、ここちゃう？涙ぼくろ。何ぼくろ？涙ぼくろかな。あかん。もっと化粧もね、今日ね勉強しようと思って。でもさ、くしゃみがすごくて花粉がくしゃみ出た。やば。ごめんね、みんなうるさかったらくしゃみ。バリさ、静かなとこで見とったらくしゃみびっくりするよな。ごめん、申し訳ねえ。くしゃみがでさ、ノブさんが遊びに来ましたって。ノブさんこんにちは、はじめまして、あいねです。あれ、ツンツンだけツンツン3月26日から始まるナッツモデル専属モデルオーディションに参加してます。コメントすいません、気軽にフォローとコメント待ってます。もうほんまにごめんなさい。ほんまにごめんなさい。来てもらったのにくしゃみから始まるってもうほんまに最悪やん。ごめんなさい、ほんまにごめんなさい。来てくれてありがとうございます。今日病院行くんだから絶対に治してもらう。ほんまにくしゃみ止まらんねんけど、なんでやろな。あ、今日30分って決めてたのに30分もう経ってる。もうそろそろね、ちょっとほんまにやばいから病院行く用意して行ってこようかなって思ってます今。こんな時間に37人の人も来てくれて嬉しい。またちょっとほんまにごめんね、ほんまにごめん。何の配信やねんって感じやけど、ただみんなにちょっとこう髪の毛巻いたとか、もうそういうお知らせをしたかっただけごめんなさい。またね、配信明日ちょっと今日の夜は多分無理やから、夜と朝がひどくて、ほんまに夜と朝と昼がほんまにひどい、全部や。だから朝一は7時頃と、もう夜やったらもう8時頃からもうすごい始まんねん。だから昼とかやったらもうなった気がする。30分だけやります。あと鼻水がすごいわ。これさ、水飲んで帰ってきたんやけど、
2枠目突入です。スタートしました。くしゃみがさ止まらん可能性があるので皆様ご了承願います。事件やねんけど相手の命のティッシュがなくなってる。命やねんけど今ティッシュくしゃみまず出そう。うわすっきりした。みんな朝から11時までやります。お腹減ったな。ほんまにご飯何しよう。何食べようかな。なんかくしゃみが止まらん。何食べよう。オムライス昨日食べたしな。納豆ご飯でも食べようかな。あかんわ。くしゃみが出る。くしゃみが出そう。くしゃみが出そう。赤くしゃみが出てちゃんと喋れへん。鼻が赤くなってきた。あれトーチーさんとかムメさんとか来てくれへん。寂しいな。みんな忙しいのにな。噂をしたらトーチーさんが遊びに行きました。噂してました。今トーチンさんの噂してました。こうへんって言ってた。トーチンさんさっきのくしゃみですっきりする鼻に刺激を与えて鼻にありがとうございます。なんかいいやつないですかね。ハートナイスです。ありがとうございます。ラブリービームどうですかこれトーチンさんたまにアニメを実写化するのあるけどいまいち苦手。あ、それは分かります。なんか分かります。それ昔は分からなかったんですよね。くしゃみ出た。昔は芸能人がやってるやつ別に良くないって思ってたんですけど、アニメ見始めてから実写化があんまりアニメも好きじゃないですね。見ますけどなんかって思う。なんか自分の中でアニメ見ててその俳優さんと会ってなかったらあれだもう次やくしゃみ5連とか来たらやばい。あ、またくしゃみ出そう。出んかった。くしゃみ3回くしゃみ出る前ってなんか手とかこうなりません？いやなんか何だけなんかな。めっちゃ出るくしゃみやばい。やば。もうちょっとで今日の配信は終わりなんですけれども、今から何見ようかな。そうやドラマ見なんか録画してるやつどうちんさん早く病院へ。ほんまに病院行かなんか。病院怖いな。さあ朝からじゃなくて夜からの方が絶対いいの分かってんのにさ朝からする。だって朝からやったら朝からやったでさもう自分のさよし今日は起きないとみたいな何やろ起きて化粧してって生活リズムがさつくからさ
すいませんすぎ。くしゃみめっちゃもうくしゃみいやだから生活リズムがつくからさ頑張ろうって思うねんけどさ。待って漢字読めないんですけど、お名前がカタカ M にルさん、ありがとうございます。インシュロックさんフォローありがとうございます。ちょっと待って、くしゃみ入れそう失礼しましたインシュロックさんフォローありがとうございます。はじめまして、白崎とも。割と寝起き、もうメイクはしてますけど、もう寝起き状態でもう半寝でやってたごめん、くしゃみしちゃったごめん冬くん冬くんフォローしてくれたんけどねえ、冬くんもフォローありがとう。そうだからでもとかね、もう仮にくしゃみでそう何なんていうの何子まる子。はじめましてエリアです。よかったらクリしててください。コースさんはじめまして。何これ犬ケンニジロ犬じじろわかんない、読めない。はじめましてエリアです。よかったらクリしててください。ちょっとごめんなさい、鼻炎でくしゃみしてるリラかわいいコーシこんばんは。コーシってこの前来てくれた人ですよね。覚えてます？そのトップがこっちゃんゆっくりしてってください。多分このさっきも来てくれたくしゃんティアラありがとう。私ちょっともう花粉症で鼻ちょうかい。ちょっと待って生き返りました。ご飯食べながら見てる？ね、私まだご飯食べてなくてさ。みんなは食べました？待って、くしゃみ。ママティッシュさっきさんありがとう。初見さんこんにちは。花粉症やばくてママ指バレちゃったくしゃみまで可愛いって。くしゃみはねありがとうよ。すいません、ちょっとでも鼻水かもうとちょっと恥ずかしいな。噛んでいいかな、鼻水。すいませんちょっと恥ずかしいからこれくらいにしておこう。安弘ありがとう。そうか、ありがとう。鼻かも音すら好きで。やだよ、それはやだ豪快やな。いやこれでもね3分の1くらいの力のつもりだったんだけど、いや